ご覧いただきありがとうございます。ラスタイルです。今回ご紹介させていただきますのはこちら、アンソニー・クレバリー、チャーチル、ブラウン・ミュージアム・カーフです。1958年、ジョージ・クレバリー氏がビスポークシューズを専門とするブランド、ジョージ・クレバリーを立ち上げます。その後ブランドは一時休止となりますが、93年に彼のマナ弟子たちによって再始動、既成靴の展開を開始します。一方そんなジョージ氏の甥もまた靴職人として研鑽を積んでいました。それがアンソニー・クレバリー氏です。アンソニーはジョージとは対照的に造形美に強いこだわりを持ち、2つはそれぞれ独立した別のシューメーカーを持っていましたが、現在はジョージ・クレバリーの上級ラインの立ち位置としてアンソニー・クレバリーがあります。そのアンソニー・クレバリーの代表作がこちらのチャーチルになります。顧客の一人であった歴史上最も有名で国民からも支持されるイギリス首相ウィンストン・チャーチルのビスポークシューズがモデルとなっています。レイジーマンのデザインとなっており、レースもひらひも風に革で作られたイミテーション、履き口横のゴムを短冊状にした革で隠すサイドエラスティックシューズとなっています。作りのレイジーマンとは怠け者という意味ですが、ローファーのように紐を脱ぎ履きのために結び直す必要がない、しかし紐靴のようにフォーマルということで日本でも市民権を得ています。チャーチルはまたキャップ部分もよく見ると革の重なる部分のない一枚側にステッチのみ施したイミテーションフルブローグとなっています。エドワード・グリーンのインバーネスなどにも見られるこの手法は、革が二重になっている部分がないため履き下ろしから屈曲部分に硬さを感じづらいメリットがあります。レディメイドとはいえビスポークシューメーカーのこだわりをふんだんに感じるアンソニー・クレバリーのコレクションは美しい底付けでも知られています。こちらもベベルドウエストの細く絞られた踏まず部分はバイオリンの背中、フィドルバックの立体的な傾斜がつけられています。ヒールは下に向けてテーパードする仕様で非常にドレッシーな雰囲気を放っています。またこちらはブラウンミュージアムカーフをアッパーに採用した個体で、濃淡のグラデーションがエレガントさを引き立てています。では次に使用感の説明に移らせていただきます。こちらは当店で SA ランク相当の扱いとなっております。ではまずこちら右足から、次にこちら左足です。沈みの方は2ミリ前後といったところです。では次にサイズ感の説明に移らせていただきます。こちらサイズ表記の方が7ハーフ E となっております。エドワードグリーン202ラストの方で6ハーフから 7E、 オルデンバリーラストの方で7から7ハーフ D あたりを履いていただいている方におすすめのサイズ感となっております。その他サイズ感について不安やご質問などございましたら、当店のオンラインショップまでお気軽にお問い合わせください。こちらはメンテナンス済みとなっておりますので、到着後すぐに履いていただけるような状態となっております。ジョージ・クレバリーはビームスなどのセレクトショップでも見かけますが、アンソニー・クレバリーを実際に店頭で販売しているところは限られ、
必然的に流通量も非常に少なくなっております。こちらの一足はとにかく華やか、スーツとならクラシックなイギリス風というより軽やかなモダンなものやイタリア仕立てと合わせたい空気感です。当店でもなかなか入荷しないアンソニー・クレバリーの人気モデル、サイズが合いそうな方はぜひご検討くださいませ。それではご視聴いただきありがとうございました。